交通事故で少年を引き殺した男が母親に慰謝料を払いたいと申し出た。しかし母親は断り、毎月13日にやったことを忘れないよう自分宛てにハガキを送ってほしいと言った。そして宛名の書かれたたくさんのハガキの束を男に渡した。男は何年もその約束を守った。しかし、いつ終わるかわからない行為に疲れてしまい、残ったハガキを燃やしてしまった。すると、炙られたハガキに文字が浮かび上がった。人殺し。またね。